次にドリルで発生した切りくずを穴に詰めていきます。ワークに複数の穴があり、タップ前に隣の穴開け加工の切りくずが入り込んでいるという想定で加工を行います。まずはセンタースルー仕様のタップです。ワークは FC250、 下穴は入り口側が10パイ、奥が8パイの貫通穴です。はい、壁。ワークを割ってみます。ワークを割ったところ、穴底の方でも切りくず残りが確認できました。このような場合は切りくずのせいでネジが正しく切れていなかったり、切りくず残りによる不具合が発生したりする可能性があります。